その商品だけの機械、そして、人の人数ということで進めていただくことができるので、小投資、小規模、少人数で、ご展開をいただくことができます。さらには通常の洋菓子店と違いまして、専門店というふうに歌っていただくことで、その一品あたりの付加価値を上げていただくことができるので、高単価で販売ができる。で、何よりこの単品スイーツ専門店、異業種からご参入いただいているお客様からのお声で参りますと、やはり職人いらずでですね、お菓子未経験者の方でも、しっかりプロのパティシエさんに、ご指導をいただいて、生産をしていただくことができるということで、パートアルバイトさんに、任せながらですね、活躍をしていただける流れで採用にも困らないというところが大きな利点かなというふうに捉えております。